4分でわかる野田福島の戦い。3、優勢な織田軍でしたが、ここで悪い出来事が起きます。9月13日、野田福島近くの本願寺という寺が打倒信長を掲げて織田軍を攻撃してきたのです。野田福島が攻略された後、自分たちも攻略されるのではないのかという理由でした。本願寺軍はまず天満ヶ森を攻撃し、さっさなり政を負傷させます。負傷者を出した天満ヶ森の織田軍ですが、必死に戦いなんとか本願寺軍を追い払うことができました。劣勢だった三好軍は勢いを取り戻し、織田軍が作った堀を破壊します。堀が破壊された影響を大きく受ける海老江にいる信長と義昭は、天満ヶ森に移動します。本願寺の挙兵により、織田軍は一気に劣勢になってしまいました。